僕らの1分キャラ紹介、今回は、ジアースの1人目のパイロット枠こと枠高氏の紹介です。自然学校に参加した子供たちのうちの1人で、性格は熱血単純でお調子者な、リーダー気質。スポーツ万能で地元のサッカークラブでフォワードを務めており、クラブのエースとして注目を集めていた。しかし中学に入ると突如サッカーをやめてしまう。その理由は父親が昔自分と同じくサッカーをしていたが、今は平凡なサラリーマンをしており、このままサッカーを続けても中学時代を無意に過ごすのではと思い、この先どうするかを考えるためにサッカーをやめて自然学校にも参加した。そんな中ジアースと出会い、巨大な敵から地球を守るヒーローとしての戦いに燃える。そして一人目のパイロットに選ばれた枠は、適正怪獣バヨネットとの戦いを挑み、見事勝利。父親やサッカーのことを今考えても仕方ない。その時にそれを楽しめばいい。そんなことをジアースの上で考えていた枠は、帰ろうとした時にジアースから落ちてしまう。この戦いの秘密を知らずに、死んだ彼はある意味幸福なのかもしれない。